ナミさん、マスクってやっぱわからないもんですね。マスクに限らず、いろんなものって何が起こるかわかんないですよね。動画を撮影している途中で、あれ、なんか呼ばれたかなと思うと動画中断しちゃうじゃないですか。その後、続きを話そうと思っても何話したんだっけってことになって別の話題に展開されていく。これも YouTube の一発撮りの面白いところですよね。まあ、ですので私はね、深夜に大体動画を撮るんですよ。やっぱついつい昼だとね、なんかこう呼び鈴が鳴ったりとか来客があったりとか電話がかかってきたりとかね、さまざまな雑音が入ります。もちろんこの撮影をしていなければ特に問題ないんですけども、昔ね、この iPhone で撮影するときに iPhone に電話がかかってきて、もうね、面食らっちゃったことがあるんですよ。もうね、電話はね、本当に邪魔だなと思いながら、ますますね、電話なんてなければいいのにって思っちゃうわけなんですよね。やっぱりね、何度も感じますけども、電話って相手の都合を考えずにかけてきますよね。弱っちゃいますよね。で、今回ね、ナミさん、私ね、YouTube のアカウントが一時の停止措置を食らいまして、2015年に使っていたこのプロダクトローンチという会社のアカウントで今も放送してるんですよ。いや、あのね、トランプ大統領がツイッターで発信したことが削除されたっていう風な内容の動画を撮ったのが、まあ削除対象だよってことだったんで、 YouTube の規約もかなりね、厳しくなってきたところがあるのかなと思います。私はね、 YouTube のアカウントで1万動画以上アップロードしてますんで、 YouTube の規約が厳しくなるのはいいんですけども、過去の動画もそれに倣ってね、あ、これは今の規約だったらダメなんだよみたいなこと言われたら、やっぱりね、今から1万動画を全部ね、チェックするわけにいかないんで、これはちょっと気まずいなと思ってるところですね。ということで、これからはサブチャンネルということも考えていかないとなと。もっと前に考えればよかったんですけども、私それほど過激なことを言ってないんで、ね、大丈夫かなと思ったんですけども、まあ何が起こるか分かんないですね。うん、ということでね、明日のことは分からない。まさに私たち YouTuber の生命線である YouTube が使えませんよってことになっちゃったらね、もう元も子もないですからね、いろいろと対抗措置を考えていかないといけないかなと思います。まあ、都市伝説系の危なっかしい情報を発信している人とか、昔の凶悪犯罪みたいなやつとかをね、放送しているチャンネルがなんで匿名なのか、なんでいろんなチャンネルに動画が分散されているのかってことは、こういうことなんですよね、やっぱりね。分かっているつもりではいたんですけども、実際自分の足元にこういうことが来ると何らかの対抗措置を取らないといけないなと思うところですね。はい、ということで、ナミさんね、いろいろと分からないこといっぱいありましたね。うん、やっぱね、時間って経過とともにいろんな変化を見せますよね。それが世の中なのかなと思いながらの今日の放送でした。それでは、こちらのプロダクトローンチのチャンネルもよろしくお願いします。